黒姫、お昼さ、コンビニ弁当買ってきた。また茶色いものしか入ってないやつだな。見て見て、このチーズのせハンバーグ。絶対レンチンしたら勝ち組。問題はそこじゃない。電子レンジ。職場のは1台だ。うわ、猛烈で来てる。レンジ渋滞だ。ほら見ろ、温め1分。って書いてあるのに毎回3分押すやつが先頭だ。やめて、ハンバーグがマグマになる。しかもその人、温めてる間ずっとスマホ見てるから終わっても気づかないタイプだ。全く進んでないじゃん。結論、お前の弁当が温まる頃には昼休みが終わる。そんな、僕のハンバーグ休憩時間毎労働。仕方ない。半分だけ代わりに食べてやる。それただの横取りだからね。安心しろ。冷たいハンバーグは譲ってやる。優しさの温度、常温なんだよな。電子レンジの列は今日も誰かのお昼時間を静かに削っていく。